皆さんはオノマトペという言葉を知っているでしょうか。オノマトペというのは擬音語と擬態語を合わせた言葉です。擬音語は実際の音や声に似せた言葉です。雨がザーザー降る、猫がニャーニャー鳴く、言葉の音と意味に大きなつながりがあります。では擬態語はどうでしょう。こちらは蛇がニョロニョロ動く、胸がドキドキするといったように音のない動きや様子に似せた言葉です。実は日常生活にはこのオノマトペがあふれています。電子レンジを使うとき、チーンすると言ったり、拍手はパチパチ、お茶碗が割れる音はガチャンといった例がそれにあたります。子どもの看護ではこのオノマトペが欠かせません。入院している子どもたちは病気の辛さに加えていろいろな検査や治療が待っています。これからどんな検査があるのか、どういった治療が行われるのか、子どもたちは不安でいっぱいです。子どもは大人と同じように十分に説明を受ける権利があります。子どもへ説明するとき、難しい医療用語や専門用語を使っても伝わりません。子どもが理解しやすい言葉の一つにオノマトペがあります。血圧を測定するとき、血圧を測りますという代わりに、マキマキするね、シュポシュポするよといった表現です。これは血圧計を巻いて空気を入れるという動作を表しています。吸入をするとき、吸入をしますという代わりに、もくもくさんしよう、シューって出るからね。この言葉を聞くだけで吸入の機械から煙が出てくる様子が浮かんで、子どもでも簡単に理解することができます。実際小さいお子さんを対象に行った研究では、オノマトペを使って説明したグループの方が使わなかったグループに比べて有効だったという報告もあります。どういう言葉を使うことが子どもにとって望ましいのか、子どもの苦痛が少しでも減って安心できる環境づくりを目指すことが小児看護の目標です。